よれ待ってこれー、それ苦手っす。はい、皆さんどうもこんにちは、シルバです。今回は晴天ゲッチでやってきます。ナルガクルガ気象師の、強いやつですね。前回ね、三打ちの動画あげたんですけど、面白い、なんとなく変なやつ撮れたから面白かったからあげてみようっつってあげたんですけど、そう、本当にね、なんか予想以上にやばかったですね。てなわけで、今回生命の粉塵と大粉塵持ってってますけど、あれですね、やっぱり食らいたくないから、飛躍と古二つだけのつもりで、本当に極力ね、食らわないようにやっていきたいなと思います。そう、今回はね、なんだろうね、気合の締め方が違いますよやばかったからね、マジで。前回で新打ち技もの、回数性のプラス1の東照2です。まあ、加水を守りでも作れる感じのやつかな。足眼筋のやつで行ったんですけど、そのミスった動画はなんかね、見た目もキモいし、回数性の1と新打ちが欲しかったんで、まあ、バンギスでもいいかということで、眼筋じゃなくてバンギスにして、あとは技物出した感じですね。しゃ、行くぜ、鬼面族やってくぜ、ベイビー。2回目ぶっ殺される俺じゃねえぜ。今回はね、本当に、なんだろうね、いい感じのテンションなんかね、こうスタンスってあるけど、物事何でもこうスタンスってあるけど、今回はね、一味違うスタンスだからね、大丈夫ですよ。で、なんだろう、うまいことやればな、10針で、とかって死んでくれるかな。そう、チャチャさん、ゴー逮捕、レディゴー逮捕だぜ。逮捕に行きましょうよあのね、チャチャが逮捕に行かないからね、カヤンバがね、やめちゃうんですよね、逮捕。そう、トコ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 歩いてね、いよって殴るのはいいんだけど、それはね、それで大好きなんだけれども、今は入ってほしいっていう。今は逮捕、レッツゴー。お、ナイスヒット、ありがとう。今かろうじてヒットしましたね。危なかった。まあね、ナルガもね、俊敏な動きが特徴ですから、鬼面族を当てるの難しいですよね。まあだから、あまり鬼面族法には期待していないんですけど、突き入れて、毒のトゲ針を回避と尻尾先端攻撃、なるべく尻尾先端攻撃していきたいです。うおー、怖いっす。それか、普通に飛びかかってくるやつかと思ったえ、ちょっと待って待って、今当たってねえよ。ひでえ当たり判定だ。本当にどうしようもないよねって攻撃がね、一つあるんですよね。突然おかしい方向に攻撃し始めるやつ、あれは当たり判定ってか、どこに攻撃してくるかがさっぱり見当がつかないんで、これも尻尾先端で回避、1、2を入れる、尻尾先端に。それか、尻尾先端攻撃するより、まず切れ味赤にしていった方がいいのかな。まあでもいい、迷いなくやるぜ。さあ、お前もぶっ倒すことしか俺は頭にプランがねえぜ。さあ、ちょっと待って、納刀したはいいんだけど、これ切れ味上げていきてえな。ここじゃ届かねえか、体のね、向きがね、悪かったね。鬼面族法も今外れたし、なんかね、俺のね、左斜め上を通ってた気がしますけど、これ取りてーけど取んない。なんかね、落とし物はモンハン始めた時ぐらいしか取らない気がするな。危ねえ、今壁でずれてきた。やべえかなと思ったけど、本当にやばかったね。そう、モンスターがね、壁にいる時ってね、思わぬ位置に攻撃来たりするから、そこを気をつけないといけないですよね。いやー、最後の攻撃で怒っちゃったか。一回ね、切れるの待っててくれたら、今切れ味アップできたから良かったんですけど、これも行くか。なんかのね、動画でも言いましたけど、俺切れ味アップをね、当てるのがね、苦手なんですよね。このシャキーンってやつ、なかなかね、あれがね、思い通りの方向にね、ハンターが攻撃してくれないんですけど、ハンターのね、向いてる位置と回避向いてる位置とアナログスティックの入れ方によってね、
なんかね、ちょっと思い通りにいかない時があるんですよね。例えば左に切り下がってほしいのになんか後ろ切り下がっちゃうこととかってモンハンありますけど、なんかね、それはカメラアングルがおかしいとそういう風になっちゃったりするっぽいです。モンハン6年ぐらい、あ、6年もやってねえか。早めで回避、出始めの尻尾は早めで回避しないとなぜか引っ叩かれるんで。おいえ、今んとこ俺ノーダメ。なんか暗、あ、のけぞりだけですね。これは振り上げのこの 1,2,3 を尻尾で当てていきたい。あー、当てていきたい。何も当たらなかったですよ。尻尾先端ね、攻撃できると超ヒットストップかかって楽しいんですけど、本当にね、当たり判定がリアルに尻尾先端にしかないから当てていくのがね難しいんですよね。あとはそれ以外の部分だと弱点特攻発動しないぐらいの肉質じゃないかなと思いますね。本当に肉質も硬いですよね。防御勝てよこいつ。行って行って勝って白ゲージだと弾かれるのか。これも尻尾先端、そうそう、今のね尻尾先端かと思ったけど多分ね尻尾先端の判定じゃないな。危ねえっす、痛えっす。はえ、ちょっと待って、一回溶かして。ナルガさん頼みますよ。カヤンバ切れてる。これね当たんないんですよ、毒も。真正面にいれば当たらん。そう、今みたいに尻尾のね真先にいれば当たらないんだけど顔面の手前でねえ、な、何そののけぞりというか変な当たり判定。ドゥクシッつってたんだけど。鬼面属法もね、やっぱりね、当たり判、あれですよね、当たってないね、あんまり。まあでもね、しゃあねえよ、カヤンバ。頑張ってこうぜ。お前、多分お前自身の攻撃もめちゃくちゃ高えから、期待してるぜ。そう、今みたいにね、根元にいると、攻撃が、こう、繰り出された感じの前に回避しないとね、当たるんですよね。でもね、カヤンバがね、回復してくれると信じて、俺はここは、放っとこう。この体力でも。あ、まあ、でもカヤンバもちょっと減ってるから。飲むか、粉塵。こんな時の粉塵だぜ。ヒットスタップかかって当たんねえな、あれ、2回目の攻撃。おかえり、チャチャ。チャチャね、これ何だったか、ね、前回のミスった動画で最後俺がチャチャーじゃね、カヤンバー毒じゃなくて、なんだっけ、回復をね頼むみたいなこと言ってましたけど、そうね、カヤンバがね耳栓がねついてなかったというまさかの事態で俺はね3回目の死を迎えたわけなんですけど、ここはね強引に上げていく。幸運なことに大丈夫だった。そうね、耳栓つけてたと思ったけどついてなかったね。ガード強化つけてましたね。カヤンバは、高速回復とガード強化で、チャチャに関しては攻撃力アップなんとかと攻撃力アップ大かな。いってーへへーへへー。なんでカヤンバはあれを食らってもあんだけなのかな。せい、怖いです、壁端。ディパンやね。いいよいしょ。そういえば今この元気ドリンクを見て久しぶりになんかちょっと待ってミスり始めると途端にこうなるね。さあ俺の目標の回復圏内まであと飛躍2個以内、2個で収めないといけない。なんかね今元気ドリンクを見てデカビタドリンクを思い出したんですけど、中学の時にこのトライGがね発売されて一番くじとかなんかそういうセブンとのコラボ企画みたいなのでモンスターハンタートライGってあって、その時にねなんかデカビタドリンクを買うとなんかねジンヨーガのキーホルダーがついてきたりとかいろいろあったなっていうのを思い出したんですけど、懐かしいな。2011年のゲームだもんな、これ本当に懐かしいぜ。2012年かな、あ、2012かな、どっちかでしたけど、まあね長いことやってますよね俺も。本当にそれもとうとう次回で最後。
特にね、あの最後ね、あのなんか特別なことするわけでもないんですけど、とりあえずね、あの俺の実況も長く続いてきたこのトライジートは一旦お別れ。ナイスヒット、サンキューチャチャ。そう、一旦ね、とりあえずあの俺もね、なんか他のことやってみてえから、そうやってみたいのとね、ネタもないんで、もうね、終わんないでくださいってね、コメントありますけど、まあまたね、いつかやるんじゃないかなって思います。すげえ楽しいですからね、トライジ。俺がやってきたモンハンの中で1番2番ぐらい1番じゃねえのかよって話ですけど、よりまってこれー、それ苦手っす。光のあれは苦手ですよ。よいしょ。え、でも前回と明らかに違う。あ、ちょっと待って俺あれだな、回復収めてとかってさっき普通の顔して言ってたけど、生命の大粉塵2個使っとるやんって話ですよねこれあー、かやんばお前、それ大粉塵飲んでほしいくらいの体力だったよね。でもごめんねお前、あのね、生命の大粉塵よっぽどじゃないときに、よっぽどじゃないとね、召喚できないんだよね。レア度超高いから、トライ G で一番あのレア度の高いあのアイテムなんで、生命の大粉塵。そう、あの事実上数字としてのねレア度は5なんですけど、あの入手のしやすさとしてはレア度は7、20ぐらいなんですけど、そう、そんなわけでね、あの俺もあのトライ G かなり長くやってきてるんですけど、生命のね大粉塵に関してはあのほんとちょこっとしかないですよ。そう、それぐらい貴重なわけなんで、よっぽどじゃないとね、俺もこうやってクエストに持ってこないんですよね。だからね、なんかあるだけですげえ頼もしいんですけど、回復量としては危ない、これね、ちょっとね喋りながらねやると、あの自分の声でねタイミングがつかみにくいんでかなり難易度高いんだよな。そう、喋りながらやるとね、ゲームの音がちょっと聞こえなくなるんで、まあ、完全にね聞こえなくなるわけじゃないけど、難易度はね意外と高い。今壁にずれてきた、怖え。てかあれですね、ここの BGM ってなんか なんかの動画でも言ったラギア騎士推しの BGM と同じだな。というわけで、なんか普通にあの すっぽりじゃなくて、すげえブスッとじゃねえ普通なんて言うんだっけ、ザクッと、ザクっていうか、スパッと、そう、スパッと擬態語が全然浮かばなかった。スパッと尻尾が切れましたけど、尻尾ね、切るとね、先端の弱点がね、なくなるんですよね、多分。なんかセカンド G のディアブロスみたいな、懐かしいな。せーの、切れたか、これいけるか、無理だったそもそもディレイが間に合わなかった。ありがとね、今すげえ至近距離で当たりましたよね。あ、これ寄っちまったか、危ない。てか壁端やだ、どんだけお前端っこ来てんだよ、こんな広いエリアで。なんでこんな四角形のすごい角っこの部分みたいなところでやってんの。もうちょっと真ん中行った方がお前も多分俺を殺しやすくなると思うよあれ、まあ端っこの方が確かに殺しやすいか。そうだね、でもね、お互い逃げ場がないからすごいね、すげえなんか緊迫した戦いというか、なかなか根性ある者同士の対決みたいなさあ飛びかかりきた。粘菌がね出たらね、足を攻撃してね転ばせたいんですよね。でもてれーとこう攻撃してる。かやんばがガードしたのすけ、やばいのすけか、これこれやばいのすけかもしんねえな。あぶねえ、多分ね今ね痛いね、尻尾大回転してたらねやばいのすけだったんですよね。せーの、リポへ、さあ行くんじゃ、サルクセイ一応間にファイヤーしとるんば、頼むっすよカヤンさん。なんてだってタルジン3つ分ですからね、これ届かねえか。せーいって回避受付時間間に合わないね、行って。それ結構あれだな、当て方うめえな。丸垣少子はあの一応ハンターランク40で、ちょっと待って、カヤンバが踊ってくれてから投げる、すげえ偶然構えのあれだったな、予備動作入ってたね。オッケー、多分これはあれじゃねえか、疲労きたんじゃね、ほら来た、疲労きてるっすよ。どうしよう、疲労きたはいいんだけど、どうやってしびれ罠をかけるかですよね、こいつに。
すぐね、ねえねえ、ちょっと待って待って待って。今ね、今、わかるわかる。今ね、1万人いたらね、1万人が、ナルガのね、背中に当たってたよねって言うね。うん、間違いない、これは。今やわかったんだけど。当たってるんですよね。チャチャは確実に、ナルガクルガの背中に触れているんですよ。それがね、なぜか、ヒットに繋がらないというね。このね、虚しさがあるわけなんですけれども、投げましょうよ。そう、そんなわけでね、今、チャチャね、ものすごい涙を浮かべながらね、くたばっていったと思いますけど、くらー、悔しいよな、カヤンバ。カヤンバもチャチャも悔しいよな。相方がヒットしてんのにヒットした当たり判定になんないなんて。さすがのチャチャもコッピー社を恨むんじゃねえか。コッピー社ってか、C 社。そういえば、C 社からあれが、モンスターハンターオンライン、あ、だったか、あ、違う。モンスターハンターワールドっていうのが、なんか、PV 俺見ましたけど、なんかね、すごかった。グラフィックやべえと思ったら PS4 でしたんこぶみたいな。やめてください言ってー。さあ、潜った。ちゃちゃ、今度当たるっしょ。今度当たる、これ。これ、いけるよ。おっしゃ、サンキュー。恨み晴らしたね。恨み晴らしたちゃーとか言って知らねえの？なんか毎回同じセリフでくたばってってんだけどね。さあ、カヤンバ。カヤンバの防御力が高いのは、今更分かったことではありませんが、やっていきたいと思います。あなたの心にジャストミート今回の俺の実況は、すごいテンションが高いけどね。ちょっと待ってちょっと待とうね、カヤンバ。ちょっと待とう。今多分ね、君だね、やったのは。こいつをやったのは君じゃないか。何分？一応ね、15針いっちゃったけど。まあでもね、よかったと思うよ。本当になんだろうね。今回はね、俺も鬼面族のね、気合の締め方が違ったんで。はい、というわけで、晴天ゲッチ。ちょっと苦労しましたけど、無事倒せましたね。体力と攻撃力が、やばいぐらい高いんですよね。V 耐久値とかは多分、あんまり変化してないんじゃないかなと思うんですけど、体力もやばいけど攻撃力がね、いかつすぎる。うん、俺の防御力だって558だったねあれ、なんでこんな少ないんだ。あ、そうかそうか、この装備ナルガクルガのキャップだからか。ガンナーの装備の頭つけてたから低かったの。なんかいつもより食らうなーなんて思ってたけど、それがこいつの攻撃力なのかなんてね、心の中で勝手に思ってたんですけど、君の攻撃じゃなくて防御力が低いんだよって話ですよ。いやー、でもね、防御力558でしたけど、俺のピンクスカル装備、頭がピンクの挑戦者2とかのがついてるグロンドギガの装備、あれはね、防御力504しかないから、あっちの方が厳しいね。まああれでなんか本当に G 級のモンスターいくと普通にね、半分減るんですよね、ダメージ、攻撃食らうと。だからね、 G 級は本当難易度高いなっていうのは現役でもね思いますけどね、G 級現役でも思いますけど、サードやったりするとね、本当ねダメージ量少ないんですよね。ウカムルバスの攻撃とか食らって G 級のモンスターと同じぐらいか、ちょっと少ないぐらいしか減らないみたいな。だからね、モンスターハンターワールドっていうのはまだね、全然なんかそう詳細がわからないんですけど、なんかね、面白い作品だといいなーなんて思いましたけどね。まあプレステ持ってないからやれるかどうかわからないですけど、まあ、ね、はい、というわけで、ちょっとねグダったんでカットしたと思いますけど、次回はこれですね、カリウドの頂き、ニューシルバートムービー108かな、最終回に、なります。リオレウスとジンヨウが、ブラキディオス、ラギアクルス、アシュ、イビルジョウ、キガクエストですね。トライジーで一番てんこ盛りのクエストです。そんな、わけで、次回最終回ですが、また見てってくれたらなと思います。ご視聴ありがとうございました。また次回カリウドの頂きでお会いしましょう。さよなら。